3匹以上だからボーナスがもらえるね。おめでとう、6ポイント獲得だよ。上がる。何の写真を撮ってんだ。皆さんこんにちは。ただいまのアイラトーン時刻は2022年10月8日土曜日の午後1時15分です。本日は夕方6時まで広場で秋の釣り大会が開催されています。それでは本日も楽しい一日になりますように。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。よし、秋だね。10月になったよ。なんか空めっちゃいい感じ、わかる？なんかなんかめっちゃいい感じじゃない？てか私いつまでもめっちゃ夏っぽい格好しとんやけど、着替えとこう。さあ、まずめっちゃいい秋っぽい感じの格好にね。どんな感じの服装にしよっか。まあ別に釣り大会っていうことは置いといて、まあそこはいいとして、秋ってなんかあれよね、重ね着とかそういう感じの、これぐらいでいいんやねん。ビスチェキャミで、下が、いやガラガラやな、なんかスラックス、普通にスラックスあたり、ワイドチノ、あこれでいいな。いい感じじゃない？んで、あと、キャスケットなんかもうちょっと違う色があればな。ベレー帽。いやー、なんか違うな。あ、もうすぐあれやね。またハロウィンの季節が。季節ってか、まあ季節は今か。もうそろそろまたやってくるよ。ハロウィン。どうかな？普通に。この辺の靴とかでいっか。いや、色。なんかもうちょっと軽めの色がいいんやけどな。ないな。じゃあそれでいっか。まあ、じゃあこんな、もん？魔法使い。ワークキャップ。いや、こんな感じでいっか。OK でーす。靴の色もうちょいね、なんか頭も何かしら欲しかったけど。おいし、それじゃあ釣りに行きますか。とりあえずまずは、おったおった。ヘイジャスティン、ウェイウェイ、久しぶりじゃん。イケてる魚クレクターのジャスティンだぜ。今日一日アイラ島の釣り大会のホストをやらせてもらうからよろしく。てか釣り大会ただいま開催中だよ。午後6時まで受け付けてるからガンガン参加してくれよな。釣り大会のルールは簡単。制限時間3分以内にできるだけたくさんの魚を釣ってね。釣った魚の数に応じてポイントがもらえるよ。ポイントを貯めたら俺のプロデュースした魚グッズと交換できるからガンガンチャレンジしてくれよな。もうさ、なんか虫取り大会のグッズは結構集めた感じするんやけど、釣りの方はどうなんかな。ちなみに釣った魚はそのテントの下のクーラーボックスに入るシステムになってるからね。つまり釣り竿1本あれば持ち物の空きとか気にすることなくいつでも参加できるってことさ。じゃあ早速だけど釣り大会に参加しちゃう。今日初めての人は参加費無料だよ。します。へい、そうこなくっちゃ。それじゃあ今から3分測るから魚をたくさん釣り上げてくれよな。3匹以上釣れたらボーナスポイントもつくから頑張って。じゃあ行くよ。魚もあれよね。やべえ、釣り竿を手に持ってなかった。魚も別に種類関係なく数よね。これ根気がする。あれよね、あつ森はポケモリと違ってスッと向いてくれんやつやもんね。ね、逃がしてしまった。待てよ、数だって言ってるじゃねえか。ちっちゃくてもいいけんさ、数釣らせてくれよ。よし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 、来い。
でにもね時間かかるけんね。虫やったらさ、あっという間に自分で捕まえれるわけやん。まあ、その後のテテーンタイムがあるけど。え、でもさ、これ魚釣りの方がさ、前後で時間めっちゃかかるよね。もう魚が食いつくまでの時間、プラステテーンタイムで。前後時間かかりすぎやろって感じやけど。そこちょい短縮していただけないかしら。最低3匹は釣らんとね。ボーナス発生。来い来い。はい、2匹目。おいかわ。あ、まあでもあれか。一応、釣り大会が終わった後の、売りさばく時間があるけん。釣り大会としてはあれやけど、大きさも大事っちゃ大事か。買い取ってもらうことを考えれば。とりあえずこれで最低ラインはクリアね。で、ここからボーナス。あ、待って、もう1分切ってしまったよ。早くね。怖い怖い怖い、そのまま怖い。お、一発。ね、さっきからスズキだらけなんやけど。マジでさ、来てほしいって思った時には全然こんかったのにね、スズキ。普段マジでスズキばっかなんやけど。ちょっと大きめの影のを釣ったらね、すべてスズキという。あそこにも。早くない？もう20秒切っとるやん。あっという間だな。魚ってさ、いつもどれぐらい釣り寄ったっけ？やばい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 。釣れてなさすぎじゃね？4は釣れてなさすぎじゃね？いつもそんなもんやった？ってダメやん。ダメやん。釣り大会フィニッシュ。フィニッシュじゃないよ。なんてこったい。全然釣れてねえよ。ふふ。てかやっぱ川で釣った方がいいかな。距離的な問題で。移動時間がやっぱね。いや、でもそんなにかな。でも周り結構川でぐるっと囲まれとるけんさ。ウェイウェイ、お疲れ様。魚たくさん釣れたかな。君がチャレンジ中に釣った魚はテントの下のクーラーボックスに入ってるから、後で確認してくれよな。銃とかは釣れてなかったんやっけ、全然。それは、虫だけ？あ、もちろんいらないなら俺は全部買い取るから教えてね。まあとにかく先に君が参加したチャレンジの結果を確認しちゃうね。クーラーボックスに入った魚の数は全部で4匹。あ、3匹以上だからボーナスがもらえるね。おめでとう、6ポイント獲得だよ。上がるー。何の写真を撮ってんだ。ちなみに獲得したポイントは勝手に君の手持ちポイントとして溜まっていくシステムだからね。ポイントが溜まってたら豪華魚グッズと交換できるし、また確認してくれよな。ということなので、とりあえず売ります。買い取ってください。オッケー、任せて。君のクーラーボックスの魚は4匹。種類は、と、全部で2100ベル。まあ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 、あの4匹売っただけで、2100ベルももらえるならね。はい、大会チャレンジします。500ベルやろう。だったら結局まあ、プラスにはなっとるけん大丈夫でしょう。はい、500ベル払います。ウェイ、そうくなくっちゃ。じゃあ先に参加費500ベルもらうね。それじゃあ今から3分測るから魚をたくさん釣り上げてくれよな。よし、来い来い。ちょ、次は川メインで行くわ。行くよ行くよー。いねえな。え、待って、いねえな。なんか虫はいっぱい飛びよんやけど。いや、今はね虫取り大会ではないんだよな。お、これいい感じなのでは？来い来い来い。ということで、前回の、とりあえず4匹は超えよ。ティラピア、ティラピア。
ティラピアってさ、響きピラニアちゃんにとるよね。え、思わん？え、なんか同じような種類なんか。お、これで2匹目。来い。来い来い来い。よし、来た。はい、2匹目、タツノオトシゴー。よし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 。ボトル。あ、待って、海に出てきたやん、私。ね、普通に海に出てきとんやけど、全然川じゃない。川をたどって海に出てきてしまった。まあ、いっか、どこでも。来いよ、来いよ。かかるまでの時間全部さ、平等にしてくれんかな。いかれい。やっぱあれよね、前回の4匹って釣れてなさすぎよね。だってもうすでに3匹釣ったもん。お、君は何だい？ウツボかな？鼻ひげかな？よし、来た。来た。あ、普通のウツボやった。はい、ウツボ。これで、まあ、前回の記録は、いけたと。あっという間やね。さあ、ここからだ。できれば、10行きたいけど、無理かな。あ、無理な気がする。もう1分切ったもん。もう1分切ったもん。来いよ。よし。はい、5匹。へえ。魚魚魚魚。ひたすら魚魚。いや、全然いねえ。うわ、通れない。邪魔だな。自分が設置したけども。なんかスッと通れるときとさ、通れんときあるんよね。全然魚おらんねん。10秒待って、1匹しか更新できてないんですが。あ、君。無理だ、無理だ、無理だ。いや、無理だわ。くそー。たったの1匹だけだった、更新できたの。紫のバラ綺麗よね。思わん。よし。え、前回が2100ベルやったんやっけ？ 6 ポイントで2100ベルやったんよね。よし。さあ、ポイントは？ 5 匹です。7ポイント。前回より1ポイントアップ。そして買い取り。前回よりはいいんじゃないかな。あんな鈴木だらけとかいうこともないし。今回多分、え、1匹も鈴木おらんかったよね。はい、買い取ってください。さあ、どうだ。5匹5匹。うわー、めっちゃ違う。数的には1匹しか差なかったのに、めっちゃ違う。全部で7950ベルになるけど、いいかな。はい、売ります。前代わり、クーラーボックスは空にしておくからさ、また大会にチャレンジしてくれよな。さあ、それじゃポイント交換しますか。釣り大会のことなら何でも聞いてくれよな。他のこと、それじゃあこれかな。大会に参加してくれた人へのサービスで魚の高額買い取りもやってるぜ。いや、違うんすよ、今回ポイント交換で。君のポイントは14ポイントだね。オッケー、10ポイント使って商品と交換するぜ。ステッキ、これがプロデュースした魚グッズ、お魚のステッキをプレゼント。釣り大会は午後6時までチャレンジできるからね。ガンガン参加してポイントを貯めてね。ステッキってさ、私全然活用してないけど、あれよね、要は着替え短縮ってことやろ。海へ来いって繋がっているあなたへ。気の向くままお散歩してたら、吹く風が素敵な DIY レシピのアイデアを運んでくれたのよ。一人で楽しむのはつまらないから、このレシピはあなたにシェアするわ。もしよかったら作ってみてちょうだい。アイデアあふれる玉より。高い庭石はあった気がする。ですよね。あった気がするよ。
お魚のステッキ、かわいい。いいね、いいね、かわいい、めっちゃ。全然使ってないけど、ステッキ系はいっぱいあるんよね。お魚も持っとったんかな。虫は持っとった記憶ある、あの蝶々みたいなやつ。はい、ということで今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねってことで、まあ全然ね、引数は釣れんかったけど、まあでも結構がっつり儲けれたんじゃないかな。お金、お金大事。